ヒマラヤの氷河の一滴が垂れる瞬間を見ることができるか、ここなんですね。やっぱり今ヒマラヤの氷河から一滴一滴垂れているものがあるわけですよ。源流が、源水が。それを見る機会というのは今世しかないわけです。それを見たかったなら5月10日は渋谷に行くべき、渋谷である日比谷に行くべきです。それを誘うべきです。その源流こそ見るべきです。そうすると源流がナイルの川になるようなことをイメージすべきです。そしてその理想はやっぱりギリシャの国です。ローマはですね、何を下敷きにしたのか。それはギリシャ文明を全部下敷きにしてローマは栄えたわけですよ。その下敷きになるものが今作られているということを知るべきなんですね。そしてこれは知的な話です。感情ではない。知的な意志、理想、そういったものからこれをやっていくべきなんです。そういうことをこの塾で学び合えたらいいなと思ってるんですが、次回は市場価値創造のところですね、よければこれやりますので、ぜひこれを受けられ、そして皆さん方の自己認識をし、自分が良かったら進めていただきたいと思います。それではこれで私のお話が終わって、質問あったら受けます。